始めるか。Round 1. Ready, go! はい、オールいくぜ。おっと、疾風脚、疾風脚、冒険、覇王、走行、でや、ほら、ほら、はい、おっと、さあ、ほら、冒険、極限流奥義、疾風、おっと、おりゃ、冒険、おりゃ。Godlike. Player 1 wins. おーす。砂丘に没せよ。Round 2. Ready, go! でや、おーいくぜ。甘すぎる。疾風脚、甘すぎる。さあ、おりゃ。避けるな。おーし、覇王、冒険、疾風せや。Amazing! Player 2 wins! Sound of Music. 始めようか。Round 3. Ready, go! 行くぜ。ファイティングシャー。せや。稲妻の半蹴り。甘すぎる。こっちだ。行くぜ。Congratulations! Player 1 wins. See you next time. かかってらっしゃい。Round 4. Ready, go! 雷神剣。時と味わって稲妻の半蹴り。へや。雷神剣。課長戦ムササビ稲妻の半蹴り。よっとへや。へや。大それはっデュエップそれデュエップへや。ちょっと味わってあげるわやー日本一 Cool. へや。ほら。稲妻の半蹴り。よっどうやら君の